新聞小学生を始めるあなたへ、大きな拍手をお迎えください。高校生のあなたが親から学費の援助を受けられないとしたら、進学を諦めますか？安心してください。新聞小学生という道があるんですよ。小学生といっても小学校に通う児童のことではありません。新聞配達をしながら奨学金を受けて大学や専門学校へ通う学生のことです。僕は新聞販売店を経営しています。去年から業界団体の新聞小学生募集の係を担当することになりました。昔はとてもメジャーだった新聞小学生、今はとても減ってしまいました。去年100名ほど採用したんですが、それでも10年前の半分以下です。とはいえ慢性的な人手不足に悩む新聞業界にとってはとても大切な存在です。僕の役割は何なのか。それは不安でいっぱいの学生たちのやる気スイッチを押してあげること。そんなわけで今日は僕から学生たち、この春新聞小学生を始める学生たちにエールを送りたいんです。皆さん、今からほんの10分だけ学生時代に戻ったつもりで聞いてください。これ今皆さんの時間を戻してるんです。もうちょっと戻した方がいい方いらっしゃいます。はい、これで全員ですね、新人研修の会場にお連れいたしました。こんにちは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 。今年の小学生あんま元気ないよね。おまけになんか18にしたら若干老けてる。まあいいかね。去年の秋みんなと初めて説明会で会った時、僕はこんな質問した。なぜ新聞小学生になろうと思ったの？今日はね、面接じゃないからいいこと言う必要全然ないよ、いい悪いはないので本音教えてくれない？そんな風に聞くと、君たちのうちの何人かがこんな本音を教えてくれた。家にお金がないんです。仕方なく。本当は辛くて嫌なんだけど、進学するためには仕方がないから。ドキッとしたから。自分と同じだって思った人もいたかもしれない。一見ネガティブな理由だけど、僕にはこんな風に聞こえた。自分の力で頑張ってみたいから、今まで育ててくれた親を助けたいから、小学生で苦労してても進学して叶えたい夢があるから。面白いもんでちょっと見方って変えると心は大きく変わる。だから何かするときって仕方がないじゃなくて、したいっていう理由を探すと気持ちがワクワクしてくる。じゃあね、みんなはこの小学生生活を通じてどんな自分に成長したい？ね、こんなことをいきなり聞くと、なんか立派なこと言わなくちゃいけないかなって構えちゃうかもしれない。今はピンとこなくてもいいや、ね、答えが出ないっていうこともある意味答えです。まだ自分の考えが整理できてないだけかもしれないし、大事なことだからじっくり考えたいかもしれない。だけど自分に問いかけてみること、それが何より大事です。もちろんもうね、明確になってるって言ったらそれはすごいこと。本当になりたい自分の姿があるならきっとなれる。たとえ叶わなかったとしてもチャレンジすることはみんなの人生にとってとても大切な価値がある。それはきっと後にあってわかる。例えば
校野球の選手たちが甲子園目指して毎日泥だらけになって練習してがむしゃらに3年間頑張ったけど甲子園の夢は叶わなかったとしようか。選手たちはいやー頑張って損したって思うだろうかああ無駄な3年間過ごしちゃったって思うだろうか。少なくとも僕は50年生きてきて頑張って後悔したことは一度もない。頑張らなくて後悔したことは山ほどあったけど、選手たちもきっと人生の宝物みたいな素敵な思い出をたくさん掴んでるんだと思う。僕もみんなと同じ頃新聞配達をしていました。正直僕こそ何かは目指してたわけでも何でもなくて、親から強制されていやいややってた。だけどいやいややってると仕事ってうまくいかないんだよね。寝坊もよくしたし、新聞入れ忘れてたくさん叱られた。おい、今月からご新規の鈴木さんちお前入れ忘れただろ。苦情の電話入ったんだよ。なんすか店長。あ、鈴木さんいけ隣に入れちゃったからどうもすいません。おめえ笑ってんじゃねえよ。後で先輩が教えてくれた。そのお宅は店長が何度も何度も通ってやっとライバルのお店から切り替えてもらったとても大事なお客さんだったそうです。そんな店長の苦労や思い、努力なんて想像することもなく、いい加減な仕事をしていた自分を本当に情けなく思った。それ以来僕はミスした時に照れ笑いでごまかすことはやめました。冬のある日雪が降ったことあってね、バイクがもう滑って新聞バイク倒して新聞巻き散らした。それを集めてまた積み直して走り出してはまた倒す。もうとっくに夜が明けてんのに半分も終わらなくて途方に暮れてた。その時も店長が助けに来てくれた。自分もね、めっちゃ滑りながらだよ。いつも怖い人なんだけど、その時は月光仮面に見えた月光仮面知らないよね今で言ったらアンパンマンですね。あれから30年経ってもいい教訓としていつまでも心に残っているのは失敗したことです。いい思い出としていつまでも心に残っているのは一番大変だったこと。あの頃親父からよく言われた。若いうちの苦労はな、勝手でもしろよ、冗談じゃないって思ってたけど、今ならなるほどなって思う。仕事は大変です。でもその先に目標があるなら、本当になりたい自分の姿があるならきっと乗り越えていける。夢をつかむならそれにふさわしい自分に成長しよう。仕事は大変です。でも一人じゃない。みんなを見てくれてる人は必ずいる。人間は頑張っている人を応援した生き物だ。だから学校に仕事に毎日追われながら一生懸命頑張っているみんなを応援したい人は必ずいる。一番遊びたい年頃に親のため、自分の夢のためにあえて大変な道を選ぶ。みんなが進む道はそれが本当にかっこいい生き方だから僕は応援したい。仕事は大変です。でもだからこそ今まで受け取ってきたたくさんの愛情が当たり前じゃなかったことに気づくことができる。普段の生活の中で親から当たり前にしてもらってきたことって何だろう。ご飯作ってくれること、洗濯してくれること、
いつも見守ってくれること、そう、いつも見守ってくれてた。自立することで親のありがたみってきっと感じることができる。大人になるってそういうことなんだと思う。大変だって何回も言っちゃったけど、みんなのようにあえてこの道を選ぶ人なら、チャレンジする生き方を選ぶ人なら必ずできる。自分を信じてください。僕はみんなを信じます。はい、早送りで戻っていただきました、ね、もうね、学生じゃないですよ。残念ながらもう18歳じゃありません。僕が学生たちに一番伝えたかったことは、不安はいっぱいだろうけど必ずできるっていうこと。話し方の学校に通い始めた1年半前、人前で話すことが怖くて仕方がなかった。ステージに立つ先輩たちを見上げながら、すげえな、本当に自分にもできるのかなって、そんなことばっかり思ってた。でも今日このステージに立ってます。先輩たちみたいに上手じゃないかもしれないけど、本当はもうさっきまですっごくビビってたんだけど今ここにいます。それはきっと自分以上に僕の可能性を信じてくれた人たちがいたから。話し方の学校で出会ったたくさんの人たちのおかげで、僕は本当に人に伝えていきたいメッセージが見つかりました。それは人の可能性を心から信じること、とことん信じるということ。そう、できる君ならできる、僕にもできる。